はい、どうもクワです。おはようございます。本日台湾2日目です。今日はですね、ライブが明日、19日なので特にフリーなんですけども、まずね、乃木坂のとりあえずチケットを印刷しないとどうにもこうにもならないということで、まずファミリーマートに行ってね、チケットを印刷していきたいと思います。まあその後は小籠包とか食べてまったりしながら9分とか行っていろいろやりながら過ごしていきたいと思います。で、夜市とかもね行って現地の感じをお伝えできればと思います。では早速ですね、荒れ果てた部屋からまずは近くのファミリーマートに行ってみたいと思います。台湾です。素晴らしく曇天なんですけども、ものすごい台湾を感じます。すごいバイクとかね、霧の感じがあるんですけど、とりあえずね、雨は降ってないんですけど結構寒いっす。これで中に長袖着てギリギリっすね。はい、ファミリーマートがありましたね。ファミリーマートで、チケット印刷していきたいと思います。で、ファミリーマートで UU カードも買っちゃいます。バスとか電車乗れるみたいですね。いいか、こっちにあるみたいですね。なんかよくわかんないんで台湾っぽいもんします。無事にチケットを入手することができました。基本的にね、日本のファミポートと何も変わらずチケット印刷してお支払いする、手数料をお支払いするっていう感じだったんで何も難しくはなかったです。ここからとりあえずね、朝ごはんというか小籠包を食べに行きたいと思います。コンビニでですね、イージーカードを買いました。これでバスとか電車とか全部乗れるみたいです。でコンビニでね、チャージもできたんで、もうこれがあればパスモです。スイカとかパスモみたいなもんです。ソンジャンナンニャン、地下鉄の駅ですね。あんまり人いねえっす。行き先によって改札が分かれてるみたいですね。どっちに行くんだ俺は。人に聞いたところ、どうやらこっち方面らしいです。どうやらね、このシンリアンっていう、シンリアンっていう緑のラインになるみたいです。やべえ、出口がありすぎて分かんない。とりあえず6番から出てみようかな。どこに行けばいいのか分かんねえな。とりあえずここが台湾の原宿とか渋谷とかっぽいとこらしいっす。確かに人はいっぱいな感じですね。観光客が多いのかな。というわけで一旦お腹減ったんで小籠包食べて。というわけで全然ビデオを撮ることも忘れて普通に飯を食ってしまいました。小籠包のとこはやってなかったんで隣のとこで行ったんですけど、ルーローファンを食べて、結構ちっちゃかったんですけど美味しかったです。引き続きちょっと散策したいと思います。なんかいろいろ書かれてます。なんか多分ちょっと持ってたんだと思うけど、グラスとか。なんか正直何も調べてないんでよくわかんないです。まあでも絵ですね。なんか結構至る所に日本語が書いてあって、日本人もかなり多く来るんでしょうか。日本なんかね、インタビューしてると日本語喋ってきてくれたりもするんで、そんなに旅行困らないよね。西の門はちょっと見尽くしたんで、次は中山に来ました。もう読み方わかんないんで日本語読みです。意外と駅が綺麗なんだよな。何も調べてないね。どこから出てるの。高山駅に行きました。会社の人が行ってた牛乳大王がそこにあるんで、そこに入ってみようかなと思うんですけど、結構人も多いっすね。あげた。呼ぶ Yes。 ハッシュンヨーグ OK、 出てきた。フルーツのヨーグルト味も何個頼みました。
なんか有名らしいっすね。知らんすけど、会社の人がおすすめしてくれたんで来たんですけど、駅の目の前にあって便利ですね。これが駅です。めっちゃ酸っぱい。なんだこれ、死ぬほど酸っぱいっす。ヨーグルトの酸味が効きすぎてるから。はい、台北牛乳を飲み終わりました。結構酸っぱくて最高ではなかったです。ちょっとこの辺りをね、うろうろしたいと思います。まあ、中山駅も普通の街なんで、ここからね、ジフに向かいます。ここからまたグリーンのラインでソンシャン、なんか終点まで行って、そこからバスで40分ぐらいみたいです。ソンシャンって松山か。ソンシャンに着きました。ここで乗り換えですね。バスに乗り換えてきます。もう多分トラムっていうのがバスのことっぽくて、そこにとりあえず向かってみております。これ日本人いんのかな、どこなのか全然わかんねえ。グーグルさん、こっちかな。一応バス停っぽいのはあるんだけど、本当にこっちなんだろうな。何駅に乗ればいいんだろう。0-62なんでこれで一歩ですね。まあ遠くて行ってしまいました。10分ぐらいですかね。若干雨が降っております。みんなこっち行くからこっちでいいんだろう。とりあえず傘を買いたい。傘買いました。ずっとこんな感じな。一応有名っぽいところに着きました。正直9分もっとすごいかと思ってたら、意外とそんなもんかって感じがしちゃってます。というわけで9分から戻ってきました。今はですね、またあの9分のバスに乗るところのバスのところのバス停に戻ってきました。でここからナイトマーケットがあるんで、そこに行ってみたいと思います。結構綺麗。超マッシュラオヘイストリートナイトマーケット、入り口から美味しそうな感じがありますね。とりあえずなんかビール飲みたいんだけどな。食べたかったさつまいもの団子みたいのです。これとビール食べたら絶対美味しいよね。というわけでね、まず教えてもらってた、なんていうのかわからない地球のウリの玉、地球のウリスイートポテトボールを食べてみたいと思います。無理だわ、揚げたてなんすよ。うん、うまっ。中もっちりしてて、うめえっす。甘いんだ。うまい、甘い。めちゃくちゃうまいっす。一人でこんな量食べれない。ビールどこかな。イカのなんかを買いました。何味にするって言われてわさび味にしたんですけど、思ったよりわさびがきつい。マジでただただビールが欲しい。ビールどこに売ってんの。わさびきつっ。
普通にめっちゃ混んでて歩きづらい。はい、というわけでね、夜市もだいぶ満足したんで部屋に帰ってお酒飲もうかなと思います。夜市でね、あんまりお酒売ってなかったんでちょっと飲みたいですね、台湾ビール。では部屋に向かいます。はい、というわけでホテルに戻ってきました。今日も一日すげー疲れました、結構ね歩いていろいろなとこ行って9分とかも行ったりして行動的に動いた日じゃないかなと思います。今日の朝2時3時に着いたにしてはね、頑張った方かなと思います。夜市でなんかお酒があんまりなくって結局買えてなかったんで、その辺のセブンイレブンで買ってきました。台湾ビールと台湾ビールのぶどうが混ざったやつです。とりあえず台湾ビールで、はい、いただきます。9分がね、ちょっとなんか想像してた9分と違くて、なんかもっと派手派手にいろんなことになってるのかなと思ったら意外とそうでもなくて、結構おやっと思ってしまいました。まあでもその他はね、台湾の渋谷と呼ばれる西の門、はい、門みたいなところにも行ったりして充実した一日だったんじゃないかなと思います。明日はもう乃木坂のライブがあるので、まあ台北101みたいなところも行ってみたいので、午前中はちょっとそこで活動して午後ライブを見る体制に入っていければなと思います。ではまた明日お会いしましょう。